庭でとどめようということで、今日夕方のウェブ会議で井戸知事は、兵庫県では連日500人以上の新規感染者が出て、入院すべきなのにできない人が1500人近くに上っているとして、中等症の患者とECMOなどが必要な患者を受け入れてほしいと要請しました。平井知事は、鳥取県ではECMOを扱える医療人材が不足しているとして、中等症以下の人に限って最大5人の受け入れを約束しました。通常よりも距離、兵庫県民の命も鳥取県民の命も共に大切でありますので、兵庫県民をお助けできるのであれば、鳥取県民としてもその役割を果たさなければいけない。受け入れ病院は鳥取市にある県立中央病院が想定され、一刻を争うことから早急に調整を進め、早ければ明日にも患者の受け入れを始めることにしています。